皆さんこんにちは。ブラック企業在籍のカモーラでは、お盆休みも関係なく労働の日々ですけれども、皆さんはいかがお過ごしでしょうか。今回の動画のテーマに関しては、まずはじめに3月決算の企業の8割方が発表した第1四半期の決算内容についてご紹介したいと思います。第1四半期の決算はマーケットの事前予想よりも良かったのか悪かったのか、そしてその中で好調だった業種は何なのかをご紹介したいと思います。さらにもう一つのテーマでは、最近の相場展開でどのような特徴を持つ銘柄が上昇トレンドとなっているか、少し潮目が変わってきていることをお話しして、好調な決算を発表した注目の業種で上昇トレンドの銘柄というのをいくつかご紹介したいと思います。よろしければ今回も最後までお付き合いください。それでは早速一つ目のテーマ、四半期決算の結果について、先に結論を申し上げると、市場全体ではマーケットの想定よりも好調な決算が相次いでいます。具体的にこちらの表でご覧いただきますと、トピックスの構成銘柄のうち、第一四半期の決算を発表した銘柄、その中でポジティブなサプライズがあったのか、ネガティブなサプライズがあったのかを比率で表しているのがこの部分。製造業や非製造業、金融といったジャンルで分けても、おしなべてだいたい6割ぐらいがポジティブなサプライズとなっています。そして逆にネガティブなサプライズとなったのは3割程度ということで、今回の四半期決算は事前予想よりも好調なものが多かったことが伺えます。また、第一四半期時点での純利益に関して、前年度と比べた時の伸び率、事前予想と実際の結果を比較したデータがこの列にあるんですけれども、ソフトバンクグループのみ非常にデータのブレ幅が大きく、なおかつ影響度が大きすぎるので、これを除いた数字で比較しますと、事前予想は前年度比でマイナス 10% 程度が見込まれていましたが、実際はプラスの 14% ということで、純利益に関して悲観的な見方をされていましたが、一転して引き続きプラスの成長率を維持できているという好ましい状態になっています。また四半期決算ごとのサプライズに関してポジティブな銘柄、この割合を集計しますと、実は今回の第一四半期に関しては、直近1年間の中で最も好調な結果を発表している決算期となっています。また比率自体は8四半期ぶりの好調な比率ということですね。それでは今度は業種ごとにポジティブな決算、ネガティブな決算を集計しますと、ご覧の並びになります。濃い青の部分がポジティブな決算、真ん中が想定範囲内、そして右側のグレーっぽい青がネガティブな決算となった銘柄の比率です。そうすると一番上、エネルギー資源が 100% ポジティブサプライズとなっていますけれども、こちらの母数はインペックスのみということで、2桁企業数の決算データが含まれる上位の業種をご覧いただきますと、食品、電力ガス、銀行、そして運輸物流、建設、資材といったところがポジティブサプライズとなった決算を発表している比率が高くなっています。銀行株については前回の動画でご紹介しましたので、今回はこの赤の枠で囲っております食品、電力ガス、運輸、建設といったところを注目の業種としてピックアップしたいと思います。またご参考までにこちら、東証33業種で決算サプライズとなった比率を示しております。売上高、営業利益、経常利益、純利益とそれぞれのデータが縦に並んでいますけれども、今指を指しています青の列、パーセントになっているデータが事前予想、コンセンサスと思われていた金額と四半期決算で発表された実績の金額、この差の比率となっています。この中で黄色いハイライトをしています建設、食品、電気ガス、陸運といったところを今回見ていきたいわけですけれども、こちらご覧いただくにあたってデータ有効者数というところで一桁銘柄数しかない業種に関しては特定の企業の決算結果にデータが引っ張られることにご留意いただければと思います。ということでご覧いただいている業種の中では黄色くハイライトしているものが4つの項目いずれも事前予想よりも結果が上回った相対的に足元業績が好調と言える業種かと思います。それではここまで第一四半期決算でマーケットの想定よりも好調な4業種というのをピックアップしましたけれども、一旦その情報は置いておきまして、今度は直近の相場における株価上昇の銘柄、どのような特徴を持つ銘柄が今上昇トレンドに入っているのか、相場を牽引しているのかというのをご覧いただきたいと思います。こちら4つのグラフが並んでいますけれども、当チャンネルで売りにしています銘柄分析、5項目での評価のうちの4つ、
クオリティ健全性、バリュー割安性、グロース成長性、そしてサイズ、企業規模というそれぞれの特徴で2000社以上の銘柄をグループ分けしたときに、一番上のグループと一番下のグループの平均の株価推移の差を取ったものです。例えば、最も特徴として上位と下位の差がプラスに出ている赤のライン。こちらはサイズ、企業規模によるグループ分けですけれども、横軸の日付で言いますと、5月中旬から6月にかけて時価総額の大きい銘柄ほど大きく上昇する期間が続いています。一方でバリュー割安性を示すオレンジのライン、こちらのグループ分けでは最も割安な銘柄たちが最も割高な銘柄よりもマイナスに推移している、パフォーマンスとして劣後しているということなので、この期間はですね、日経平均大きく上昇する中で相場を牽引したのは大型株の割高な銘柄、成長株やハイテク関連といったところですね。ただ6月の終わりから7月にかけては、まず一番上、相場を牽引していた大型株という特徴に関しては少し小休止に入ります。一方で、それまであまり先行されていなかった割安銘柄というのは、7月に入って以降上向いてきている。割安な出遅れ銘柄に資金流入が入りつつあるという相場の転換が見られます。ただ7月中旬以降は再び時価総額の大きい銘柄、大型株が特徴として復活し、再度相場を牽引する。ただそんな中でもオレンジ、バリューのグラフというのは5月の時のようには下がってきていないということで、3ヶ月前の大きな上昇で意識していた銘柄選別の特徴とは足元変えていかなければいけないというような状況です。具体的に数字ご覧いただきますと、昨年度末から6月中旬にかけての約3ヶ月は一番下のサイズ、企業規模が平均で 13%、上位と下位のグループで差が出ていましたけれども、バリュー割安性に関してはマイナス 5.59%、むしろ割高の方が好まれるといった状況でした。それが6月中旬から8月の7日にかけては逆にバリューがプラスの 5.81% と非常に先行されている。企業規模に関しては一旦小休止の後上がっているということで若干のプラスですけれども、一方でグロース成長株というのがあまり上がってこなくなっている。こういったところは物価動向であったり、アメリカの金利の状況というのが非常に影響しているかと思います。ということで今足元の相場で上昇トレンドになっている要素の一つにバリュー割安な銘柄というのが先行されてきているということですね。これをキーワードの筆頭としてもう一つサイズに関してずっと上がってきていたんですけれども、時価総額における5分位、最も大きい大型株のグループから最も小さい小型株のグループまで5つに分けたときに A、B、C、D、E と評価していますけれども、その5つの平均の株価推移どのように辿ってきているかご覧いただきますと、綺麗にですね、上から順番に A、B、C、D、E とグラフが並んでいる。この一番上の A と一番下の E の差を取ったものが先ほどご覧いただいたサイズの特徴としてのグラフになっているわけですけれども、真ん中の B、C、D のグループを見ても順番に並んでいるということは、顕著に相場牽引の優位性があったということです。ただ時価総額の大きい銘柄ばかりにここまで資金が集まってきた中で、相場全体の指数としては日経平均やトピックス、あるいはアメリカの S&P500 なども上昇の勢いは頭打ちになってきている。8月の夏枯れ相場というのもありますが、一進一退の展開になっているということで、ここからはより大型株に資金が集まるのを期待するよりかは、出遅れている中小型株というのを注目していきたい相場になってくるんではないかと想定する。そういった中で次のスライドから具体的な銘柄をピックアップしていく。そのテーマとしてまとめますと、出遅れている中小型株、そしてバリュー割安な銘柄、それを今回の第一四半期決算が好調だった4つの業種からご紹介していきたいと思います。それでは東証33業種の割り振られている番号が小さい順に、まずは建設からご紹介したいと思います。まずは出遅れている中小型の銘柄、B から E の評価、正直 C 以下でもいいのではないかと思いましたけれども、2000銘柄以上をですね、時価総額で5つに分けるということは400銘柄程度になりますが、A の評価上位400銘柄だけで時価総額9割程度を占めてしまうということで、 B 以下の評価は中小型株の範疇に入ってくると判断しています。そして今足元で調子を取り戻してきているバリューの項目については高い評価
A、B の評価をつけている銘柄ですね。この条件の特徴を持つ銘柄の中で、決算が好調だった4つの業種、これに該当する銘柄をピックアップするわけですね。ただ特徴として残っているクオリティ、健全性及びグロース、成長性に関しては今回深くは言及していませんが、投資をするにあたって長期で持つ場合は、当然両方とも評価が高いに越したことはない。ただ今回の着眼点としてはそこまで強く求めているわけではないので、とりあえずこの両項目に関してはべらぼうに低いものを外せればいいという観点から、クオリティは数字が0以上、グロースに関しては C の評価以上としています。それでは具体的な銘柄ですけれども、まず建設に関しては該当するデータ、特徴を持つ銘柄として5つ上がってきました。この中で特にバリューの評価が高い一番上、佐田建設、そして一番下の三幸金属工業。特にこの2銘柄に関してはバリュー、割安性が高い銘柄。具体的な株価推移をご覧いただきますとこちらですね。青のラインが佐田建設、黄色のラインが三幸金属工業ですけれども、年初来のパフォーマンスをご覧いただきますと、佐田建設は約 8%、参考金属工業は約 28% と大きく差が出ていますね。出遅れ銘柄という意味では佐田建設、より上昇トレンドを捉えたいという場合は参考金属工業、足元調整が入っていますので、ご覧いただいている方、それぞれの目的別に選んでいただくのがよろしいかと思います。続いての業種は食品ですけれども、同じ条件設定で特徴を持つ銘柄ピックアップしますと、8銘柄出てきました。この中で特に割安性が強い中古型株となりますと、上から2番目の DM 三井製糖ホールディングス、そして一番下の理研ビタミンといったところになってきます。この2つの銘柄の株価推移ご覧いただきますと、先ほどの建設と同様に青線が DM 三井製糖ホールディングスプラスの 45%、 一方で黄色のライン理研ビタミンに関してはプラスの 9% と大きく差がついていますので、出遅れ度合いを重視する場合は理研ビタミン、一方で上昇トレンド取りたい場合には DM 三井製糖ホールディングスとなるんですけれども、先ほどの建設業と違って DM 三井製糖ホールディングスは時価総額サイズの評価が B となっているように中古型の範疇ではあるんですけれども、相対的に時価総額大きな銘柄であることはご留意いただければと思います。それでは3つ目の業種、電力ガスですね。こちらの業種で各銘柄の特徴、設定条件に当てはまるものは4つの銘柄となりました。この中で割安でかつ企業規模が小さめの銘柄となると、下の2つ、北海道ガスと広島ガスとなっています。そしてこの2つ、左から3つの特徴、クオリティ、バリュー、グロースといったところが非常に似通っているんですけれども、株価の推移をご覧いただきますと大きな差が出ています。青のラインが北海道ガス、プラスの 40%、一方で黄色のラインは広島ガス、プラスの 14% とかなり出遅れています。このように非常に似たような特徴を持つ銘柄間で大きな株価のパフォーマンス差異が出ているときは、ロングショートの戦略で攻めてみるのも面白いかもしれません。また一番上、電源開発 J パワーも当チャンネルを開設した2年前、当初にご紹介した銘柄で、他の3銘柄よりも企業規模大きくなっていますけれども、非常に投資妙味のある銘柄かと思います。そして決算好調だった4つの業種の中の最後、陸運に関してですけれども、こちらは物流の2024年問題、人手不足であったり、今後中長期的に非常に話題になってくる業種かと思います。ここまで選んできた3業種と違って、バリュー割安な銘柄というのが A 評価は上がってこない。そしてクオリティやグロース、成長性に関してもギリギリの C の評価ばかりとなっています。条件に該当する銘柄3つしかないので、すべて株価の推移をご覧いただくと、ご覧のように青のラインが福山通運、黄色のラインがアルプス物流、そして水色のラインが S ラインとなっています。サイズ、企業規模をご覧いただいても明確に出遅れているのは最も小型株となっている E 評価の S ライングループですね。こちら3銘柄も先ほど電力ガスの2銘柄と同様にクオリティ、バリュー、グロースの評価が全て一致していますので、足元の相場のように一進一退あるいは横ばいの展開が続くと予想する場合に、時価総額、サイズの要素の出遅れ、小型株の出遅れが解消に向かうと想定する場合は S ラインのロング、福山通運あるいはアルプスのショートといったようなポジションの取り方もできる証券会社があれば個人的には面白そうな戦略かなと思います。さて当チャンネルの動画は最近間延びが激しくてあまり長い動画は皆さん好まないようですので、このあたりで今回
回の動画をまとめていきたいと思います。まず1つ目、四半期決算好調な業種には内需系の4つが並びました。今回は建設、食品、電力ガス、陸運といったところを中心にピックアップしてみました。また、上昇相場の牽引、これまで時価総額、大型株が中心に上がってきたものが、今足元でバリュー、割安な銘柄が物色され始めている。そして、時価総額のところにも中古型株というのが注目になってくるんではないかというお話。これをもとにですね、今足元で相対的に魅力度の高い銘柄というのを決算が好調な業種の中で数銘柄ずつ選んでご紹介いたしました。今回も最後までご覧いただきありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。